スパークリングチェリーのスパークリングナイトコレクション。みなさん、スパークリングチェリーです。明けましておめでとうございま す。今日はですね、はい、いよいよ、1月17日、4ヶ月ぶりの、ワンマンライブになります。こちらが近づいてきて、先ほどまでリハーサルをスタジオで行っておりました、はいはい、今日のことでございます早速ね、ちょっとどんな感じか見てもらいましょう。そうですね、今回いろいろリクエストをいただいてね、それにお答えするということだったんで、結構大変でしたね。初の試みで、結構ねキーが高くてね、逃げてた曲があるんだけどねこれはもう逃げられないということで、リクエストですからね、頑張ってやってきましたの で、ね、ちょっとずつ聞きかじるぐらいなんですけれどもね、ぜひねライブに遊びに来てほしいので、これを見たら見た人は絶対来てくださいそれではぜひご予約をどうぞよろしく、はい。
いかがでしたでしょうか。ちょっと駆け足で見てもらいましたけど、ね、これ全曲じゃないんですよね。そうですね、曲か抜粋で初めて今日みんなで演奏した感じをもう出しちゃうっていうね。そう、さっきやってきたばっかりですからね。はい、どうですかバーマス。そうですね、今回は見どころ、まあ、個人的見どころですけど、やっぱりね、前からやりたかったサバンナ歌謡がついにできたっていうのがね、ついにやったサバンナ歌謡っていう。いやでもね、サバンナ歌謡をこう新曲に持ってくるっていう、なぜか出てきた2020年に持ってくるっていうスパチリはどうなんでしょうね。ヒップホップバンドでね、サバンナ歌謡を触ってるバンドね、あったら出てこいって感じですよね。いや本当にすごいな。あったらごめんなさい。でもね、多分やってないな他のバンドは。これできるのはスパチリだけでしょ、サバンナ歌謡を。こんな自由自在にできるバンドはぜひ聴きに来てください。まあ、ドラムの宮崎雅弘さんがいてくださるからこそっていうのもありますね。そうですね、とっても気持ちいいですよね、粒立ちが、ね、本当にどのタムを使うかとかね、またシビアに考えてくださるんで、もうやっててすごく楽しいし。そうですね、まあ、たまにあのフィル裏返すのはやめていただきたい。新曲ぜひ楽しみに。そうですね、楽しみに、ね、はい、していただければと思います。あと前の曲ではね、ちょっとテンポ感の変わった、うん、素敵なデイリーとかね。そうですね、なんかすごく感じ変わりましたけど、うん、なんかこれはこれでなんかいいですよね。そう、フルーリーでね、あのテンポが変わるだけで曲の聞こえ方変わってくるんで、これまで結構せせこましかったというか、ね、すごくそれがグルービーでね、サビの言葉数が多いんで、ちょっとそこがってなったんだけど、そっちに合わせてみたら意外と大丈夫だったね。スパチリはそういう細かいところまで研究しながらリハを重ねております。すごいな。で、あとなんかあの、まあ、スパークリングチェリーの今まで出たスパークリングチェリー ミラージュロキシー、この中からのリクエストっていうので応募してたんですけど、あ、何でもいいんですよって言ったら、意外とあのカバー曲のリクエストを、ね、あのいただいて、あ、なぜかあのやっぱりあの山下達郎さんとか、あの吉田美奈子さんが多いんですよね。でなるべくちょっと今回、リクエストにお答えするっていうので自分たちの希望入ってないんで、今回あのその、 あの盛り込んだ、そうですね、うん、感じになってるので、あの皆さんに来ていただいて楽しんで、ね、レイニーデーなんてすごいですよね。大挑戦ですねこれはね。いやー本当難曲ですよ、本当に。でもすごい良い曲ですよね。本当に、ね、全身全霊で頑張らせていただきます、ね、さあどうなることやら、本番全然違ってるっていう感じ、ね、そうですよ、そう、まだこれちょっと、ね、うん、あの今日ちょっと触ってみたっていう段階なので、ね、うん、まあどんどん良くなりますよ、まだまだ、ね、1月17日え金曜日になります。もう今週、19時開場、はい、20時スタート、はい、そうですね。で、あのお食事とドリンクを楽しむにいただくような、大人な空間になってますので、はい、ぜひね、あ、お仕事帰りに来てちょっとお食事してお酒を飲みながらショーを楽しむみたいな感覚かな。そうですね、もう本当に予約していただかなくても結構です、ね、その日当日にフラッと来てもらうだけでも僕らとっても嬉しいんで、うん、ぜひぜひぜひ、ね、こんな一生懸命リハしててここまで皆さんにお見せしてどれだけ来てほしいねんっていう感じですけれども、本当にリハの途中段階をご会長っていうそうそうね、まあ、あの全然一人でもね、あの来やすい場所になってるので。そうですよね、うん、多分ね、今回はね、キーボードの青ちゃんがね、立って弾きますよ。ソロ立ちますよ、きっと。ああ、いうことにします。あれが、鍵盤さ、歯で弾くかもね。ギターかよって。そう。もうね、今回はいろいろそういう。あとね、私的にはね、はい、もうターボがすごい頑張ってるわ。あのね、歌とギター。すごいですよ。ギターを弾きながらコーラスのなんか難しいラインを歌うっていうね。いや本当にターボ様様ですよ。踊るかもね。もう小川隆史ファンはあの他では見れない、ね、あの小川隆史が見れると思うんで。発祥節上のギターソロはしないって本に言ってましたけど、めちゃくちゃギターソロやっていただきますから、ぜひぜひお越しください。はい、お待ちしております。ではでは。よろしくお願いします。